はい、こんにちは。まえチャンネル、まえはらです。さあ、今日はこちらですね。うん。かわや、トーマスワールド第3弾です。はい、懐かしいね、トーマスワールドね。うん、第1弾、第2弾と作ってきましたけれども、第3弾が出てましたね。うん、そして、久しぶりの2日連続のトーマス動画だね。昨日がビッグトーマスで、今回がトーマスワールド。そうだね。はい。今回はですね、4種類ラインナップされております。1番、トーマス&マリオン。2番、ゲイター&トンネル。3番、ジェームス&ゴンドラ。4番、パーシー&スロープ。はい、以上の4種類ですね。今回もですね、4つのものを全部購入して組み合わせると、トーマスワールドが広がるというものですね。そう。はい。で、今回はですね、これ3番なので、ジェームス&ゴンドラ。はい、そうですね。それを作っていきたいと思います。では作っていきましょう。はい。食玩なのでラムネが入っておりますね。6つ入りだね。それで、箱の内側にですね、組み立ての説明が書いてありますね。うん、はい、ではこれ通り作っていきましょう。はい、はい、ということで完成しました。こちらがジェームス&ゴンドラのジェームスですね。うん、顔はまあまあ似てるかなって感じかな。ちょっと白目が多いかな。多いね。はい、下側は転がせるようになってます。車輪ついてるね。はい、はい、そしてこちらがゴンドラですね。シールはね、自由に貼っていいっていうような感じなんで、すごいいいね。自由度がある。これ開けるとこうなっちゃう。あ、そうだね。だからね、こっからこういう風に降りてくるって感じかな。あ、降りくん、こういう感じだね。ああ、こういう感じだ。ああ、降りるときに。ああ、それで、このマップがついておりましたね。だからこれをこうやって置いて、これだけで遊ぶこともできるんだけど、うん、他の3種類を組み合わせると、このゴンドラとかも合体することができるね。うん、はい。それで、うちはですね、他の3種類もすでに購入済みなので、今回ですね、くっつけてしまいたいと思いますね。はい、ガチャン。じゃあ、くっつけてみましょうか。ピッピー。まずはここがこうくっつくのか。そうですね。あ、そうだね。お、くっついた。ここが、ちょっと待って、ここに差し込むだけか。ああ、できた。これで完成だ。そう。あ、いいね。はい、まずですね、こちら。これが4番のパーシー&スロープだね。うん、これがパーシーです。うん、こちらですね、パーシー。パーシーは顔似てるかな。で、スロープなので、まあ、滑り台でね、こうやって転がして遊ぶことができますね。うん、はい、そして2番のゲイター&トンネルですね。うん、こちらゲイターだね。はい、緑色の機関車。うん、で、これがトンネルになってるけど、まあ恐竜の口になってるね。うん、こう入れて、あ、そういう感じかな。これちなみに閉じると取れなくなるね。はい、そしてこちらが1番のトーマス&マリオンですね。うん、このトーマスは似てるかな、比較的。うん、マリオンはこういう風にシャベルが動くようになってます。うん、うん、こんな感じです。はい、で、さっきのやつだね、合体させたのがこの恐竜になっておりますね。うん、ここにパーシーでいいか。パーシーを入れてだ。で、ここのリフトを持ち上げるか。落ちないようにも、ちょ、待って。はい、落ちないように持ち上げてください。落ちないように慎重に持ち上げてください。大丈夫かな？いけそうだね。いけそう。頑張って。笑うな。ああ、笑ったから落ちちゃいます。いけ。あ、出てない。はい、これ逆にしてみようか。こっちから行って。行くんじゃない？ないよ。なかなか難しいっていうか、これ無理じゃないの？まずい、できない。じゃあやってみよう、せーの。はい、あはい、ということでマップを一つにつなげてみましたね。うん、ここだ。ここにさっきの恐竜のオブジェクトを置いて、これで完成ですね。なんか雰囲気出たよ。うん、いいね。うん、それでだ、トーマスとかが走ってくるわけだね。バシ来て、トーマス、トーマス、とんでもないとこに来ちゃったよ。ありがとう。惜しかった。最後のトーマス頑張れ。いけトーマス。いける。君が主人公だ。
これいけるんじゃん、いけんじゃない、いけそうだよ、おいけるいける。はい、ということで今回はかばやトーマスワールド第3弾でした。